した。本当にグラフさん10周年おめでとうございます。僕がねこんくらいの時からグラフやってたんですよ。本当にもうこんな僕ももう29になりましたね。今日対バンしてた懐かしいバンドの人らみんなおっさん年取ってなお前ら後で怒られます。本当に皆さん今日はわずかな時間を僕が費やしてくださって本当にありがとうございます。僕らビジネス関係次のライブは未定ですが僕らのベースでやっていきたいと思いますので皆さんも皆さん自身の生活自分らしくやってていければなと思いますので、夏の曲ありがとうというそういう思いを込めた曲みんな知ってるかな。その曲やりますんで笑って笑顔になって帰ってください。本当ありがとうございました。全てのありがとうを込めましていきたいと思います。39